川田橋だそうです。前進といたしまして、小規模ながら売店等できておりましたので、そういうなんていうか。ハチスダムの3.5 キロ。櫛田川に当たります橋を通ってまいります。はい、八須ダムに到着いたしました。前方に見えますトンネルまでね、ゆっくりと歩いていきます。
30メーターぐらいでね、トンネルに到着します。これね、なかなか値打ちがありますわ。私は今から降りたいと思います。
まあね、傾斜がそんなにきつくないので、上がるのにも風を感じられる気がしますね。傾斜はそうですね。案外簡単にはい、さらにこんなところまで上がってきました。ここまで来ました。さあ、さらにもう一つ、もう一個上がありますね。もう一段。はい、終わります。ああ、てっぺん、てっぺん、登ったぞー。はい、危険です。フェンスに登らないでください。フェンスに登らないでください。車見えたか。見えてない。どこなんこれ。ああ、見えない。はい、車見えてます。あの位置です。さて、それではね、降ります。